こんにちは、アリアです。今回は、ムー大陸についてお話ししていきます。ムー大陸は、太平洋のどこかに存在したとされる、失われた超古代文明です。古くから伝わる伝説では、人類の起源に関わる最初の大陸であり、そこからレムリア、アトランティス、エジプトなどの文明が生まれたとされています。けれども、このムーという名が広く知られるようになったのは、19世紀後半のことでした。もともと、インド洋にレムリアという仮想大陸を提唱したのは、イギリスの動物学者、フィリック・スレーターでした。彼は、インドとマダガスカルの間に、同じ種類の動物の化石が見つかることから、かつて、陸続きの大地があったはずだと考えたのです。その考えをさらに発展させたのが、イギリス人の冒険家、ジェームズ・チャーチワードでした。彼は、インドの寺院で古代の粘土板を解読し、そこに、ムー帝国と呼ばれる文明の記録が残されていたと主張しました。その記述によれば、ムーは太平洋のほぼ中央に存在し、南北8000キロ、東西5000キロに及ぶ巨大な大陸であったといいます。チャーチワードは、ムーを人類の母なる大陸と呼びました。そして、そこから移住した人々が世界各地に新しい文明を築いたと述べています。エジプト、マヤ、インド、中国、そのすべてがムーの知識を受け継いでいる。彼にとって、ムーは神話ではなく人類史の原点でした。もちろん、現代の地質学では、この説は証明されていません。プレートテクトニクスの理論によれば、大陸が一夜にして海に沈むことはありえないとされています。けれども、興味深いのは、チャーチワードが描いたムーの地図が、現在の太平洋の地形といくつかの点で一致していることです。ハワイ海嶺、イースター島、タヒチ、日本列島南方の海底地形、それらはまるで、かつて一つの陸地であったかのような痕跡を残しています。この一致が偶然なのか、あるいは古代の記憶の名残なのか、ここにムーという伝説の現実的な重みが生まれます。ムー文明は地球がまだ高い波動状態にあった時代に栄えたとされています。太陽エネルギーと地球磁場が安定しており、大気は澄み、人々は自然と共に生きる感覚を保っていました。その世界では科学と精神が分離していませんでした。すべての技術は自然界のリズムに基づいて設計されていたのです。ムーの社会では支配や所有の概念は存在しませんでした。人々は自らを地球の一部として認識し、森、海、風、木、すべての自然を意識ある存在として敬っていました。彼らは自然を操作するのではなく、共鳴させて生きていたのです。ムー人の体は今よりも軽く、よりエネルギー体に近い存在だったと伝えられます。テレパシーで意識を共有し、言葉に頼らず理解し合う社会でした。それは単なる神秘ではなく、意識の発達によって実現したコミュニケーション方法でした。この時代の地球は意識と物質の境界が今よりもはるかに薄かったと考えられています。エネルギーは存在の一部として扱われ、水晶や音、光を通して増幅されていました。それは科学であり、同時に祈りでもありました。ムーの都市構造は円形や螺旋型を基本としたものが多かったと言われます。エネルギーを滞りなく循環させるための形であり、宇宙の渦や惑星の運動と同じ原理を地上に再現したものでした。都市の中心には光の塔と呼ばれる装置が建てられ、太陽や星のエネルギーを受け取り、それを地球の中心へと送り込んでいました。それにより地球全体の波動が安定し、気候や生命のリズムが保たれていたと考えられています。このようにして、ムー大陸は地球のエネルギーを調整する
母体として存在していました。それは、後のアトランティス文明にも受け継がれ、水晶によるエネルギー制御技術の原型となりました。しかし、ムーでは、それが常に精神的な倫理の下で使われていたため、破壊的な方向には向かわなかったのです。ムー文明には明確な支配者はいませんでした。社会は意識の共鳴によって自然に秩序を保っていたと言われます。長老たちは権力者ではなく、全体の波動を整える役割を担っていました。政治は調律であり、教育は共鳴の訓練でした。芸術や学問も今のように競い合うものではありませんでした。音楽は波動の調整であり、踊りはエネルギーの循環そのものでした。知識とは記憶ではなく、宇宙の法則を体感することだったのです。現代の科学から見れば、それは誇張に思えるかもしれません。けれど、太平洋の深海調査では、火山岩やサンゴ礁の地層がかつて地上にあった痕跡を示す場所がいくつも見つかっています。これらの事実は、ムーが全くの空想ではない可能性を示しています。また、ムー文明の本質は、共鳴という考え方にあります。それは、人間が自然を支配するのではなく、自然と同じリズムで存在することを意味していました。彼らの科学は、外の世界を分析するものではなく、宇宙の法則を体感し、その波に合わせる技術だったのです。ムー人にとって自然界はすべてエネルギーの流れでした。山や海、大地、植物、動物、そのすべてに意識があり、エネルギーのバランスが取れている状態を健康と呼びました。逆に自然の波動が乱れたとき、人間の心や体にも不調が生じると理解していました。そのため、彼らの科学は治すではなく、整えることを目的としていました。ムーの科学技術の中心には水晶がありました。水晶は単なる鉱物ではなく、意識を媒介する装置として扱われていました。彼らは水晶を通して地球の磁場と共鳴し、エネルギーを増幅、変換、安定化させる技術を持っていたとされます。塔の内部には巨大な水晶柱が配置されていました。それは太陽光と地球磁場を利用してエネルギーを循環させる装置でした。日中は太陽エネルギーを吸収し、夜になると柔らかな光を発して都市を照らしました。この光は単なる照明ではなく、周囲の生命の波動を整えるための周波数光でもありました。この技術の原理は現代でいうところの共振共鳴、周波数療法に似ています。ムー人たちは音や振動、光を用いて体内のエネルギーを整え、自然や天体と同調することを日常的に行っていたと言われています。これにより彼らの社会には病気がほとんど存在しなかったと伝えられます。ムー文明では医療という概念も今とは異なっていました。病は波動の乱れとして理解され、肉体的な治療よりも感情や意識のバランスを整えることが重視されました。水や音、香り、色、そして水晶の振動を使って心身を癒す技術が発達していました。これらも後にアトランティスやレムリア、エジプトの神殿医学に受け継がれたとされています。また、ムーの人々はエネルギーを外から得るものとは考えていませんでした。彼らにとってエネルギーとは存在そのもの。つまり意識の状態が整えば宇宙エネルギーは自然と体内を流れると信じていたのです。そのため日々の生活そのものが瞑想であり祈りのようなものでした。社会の構造もこの意識の理解に基づいていました。ムーには明確な階級制度はなく、人々はそれぞれの波動レベルに応じて役割を担っていました。リーダーは権力を持つものではなく、最も波動が安定したもの、
彼らは調律者と呼ばれ、都市全体のエネルギーを調整する役割を果たしていました。ムーの都市は地形や磁場を読み取って建設されていました。すべての建物は太陽の軌道や地脈の流れに沿って配置され、風や水の動きと一体になるように設計されていました。その結果、都市全体が一つの生きた生命体のように機能していたのです。この構造は、後に日本の古代神殿建築やマヤ文明の都市配置にも似た特徴を残しています。地球の自然エネルギーを利用した建築技術。それがムー文明の科学の象徴でした。ムーの人々は宇宙の星々との交流も行っていたと言われます。彼らは夜空の星を単なる天体とは見ていませんでした。星々は意識を持つ存在であり、地球と情報を交換していると理解していたのです。その通信には音と光を用い、特定の周波数を放つことで星との意識的交信を行っていました。これが後に星の巫女や天文神官と呼ばれる人々の起源になりました。ムー文明の英知の中でも特に興味深いのは生命の音階という概念です。彼らはすべての生命には固有の周波数があると考え、その音階を再現することで癒しや再生が起こると理解していました。都市の中心部では定期的に共鳴の儀式が行われ、人々が声を合わせて唱える音が地球の波動と同調するよう設計されていました。その音が地中深くまで響き、大地を安定させていたと言われます。このような儀式は宗教ではなく科学でした。彼らにとって音や光は物質を動かす物理的な力であると同時に意識を変化させる鍵でした。現代の物理学でいう波動共鳴や周波数干渉のような現象を彼らは直感的に理解し、生活の中で応用していたのです。ムー人たちはまた地球のエネルギー網、いわゆるレイラインを知っていました。彼らは地球を包むエネルギーの格子を理解し、その交点に神殿や塔を建設しました。この配置は地球の磁場を安定させ、自然災害を防ぐ働きを持っていたと考えられています。現代の地球でもハワイ、タヒチ、イースター島、日本列島を結ぶ線を引くと、それが不思議なほど整った形でつながることがわかります。これらはムー文明のエネルギーネットワークの名残だとする説もあります。しかし、ムー文明の後期になると、一部の人々はこのエネルギー技術を個人的な目的で使い始めました。エネルギーを意識的に集中させ、天候を操作したり、大地を動かしたりする実験が行われたとも伝えられています。その過程で地球のバランスが崩れ、大陸全体の磁場が乱れ始めたと言われています。これがムー崩壊の引き金となったとする説もあります。つまり、ムーの終焉は技術の失敗ではなく、意識の変化によるものだったのです。自然と調和していた文明が、いつしか自分たちの力を証明する文明へと変わっていった。そのわずかなズレが地球規模の変動を引き起こしました。ムーの長老たちは、これを地球の周期的再生と理解していたといいます。彼らは、文明の記録と英知を石板や結晶体に封じ、それを次の時代に託しました。この記録が、後のアトランティス文明や、さらには古代エジプトのトトの書として形を変えて伝わったとする説もあります。ムー文明の英知は単なる神話ではなく、それは自然と人間の意識が完全に調和していた社会の記録なのです。その技術は物理的ではなく意識的なものでした。だからこそ地球の次元が変わった今も、その一部は私たちの内側に残っているのです。私たちが音楽を聴いて癒されるとき、自然の中で安らぎを感じるとき、それはムーの記憶に触れている瞬間かもしれません。ムーの英知は外にある知識ではなく、
人間の意識そのものに刻まれた調和の記憶だからです。次回はそんなムー文明がなぜ崩壊へと向かったのか、地球規模で起こった変動の真相とムーの精神がどのように現代に受け継がれているのか、そこに隠された人類の学びについてお話ししていきます。最後まで見てくれてありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。